ダイエットが続かないという方にもとてもおすすめ。1日たった3分。はい、皆さんこんにちは。ブライダルモデル、ヨガインストラクターの萌えです。今日のテーマはズバリ、食事制限や運動は一切なし、1日たった3分、呼吸法を行うだけで痩せやすい体質になって、眠りも深くなって、そしてお肌もうる肌になって、若返るという、息するだけで夢のような美容法をお伝えしていきたいと思います。私は運動が忙しくてできないという日も、必ず呼吸法だけはたった3分だから行うようにしてます。余談ですが、呼吸法をきちんと学んでいた私の出産は分娩室に入ってから1時間ちょっとでした。呼吸法を行っていると痩せ体質にもなれるけど、出産まで楽になることができるんです。逆に言うと、呼吸法をきちんと行っていないと、それだけで太りやすい体質にもなるし、体調が悪くなって老けやすい体質にもなるんです。人間はね、1日のうちに2万回無意識で呼吸をしていると言われているんです。この無意識に行っている呼吸をちょっとだけ意識をして行う、たった3分だけ呼吸の仕方を変えるだけで、実はめちゃめちゃ痩せ体質になるし、お肌の調子もうる肌に変わることができるんですよ。さて、こちらはうちの産後のお客様。たった1ヶ月食事制限はなし、運動もなしで、ただある呼吸法を行って続けていただいただけで、こんな風にお腹周りのお肉がすっきりとなくなってしまいました。産後ってさ、とにかく寝る時間もないくらい忙しいし、無理な食事制限とか運動なんてしてられないくらい体力がないよね。だけど一番体型を戻したい時期でもあります。わかるよ、大丈夫、そういう方には必見です。さらにね、例えばどこか怪我をしてしまったり、痛みのある場合っていうのは、特別に運動ができなかったり、入院していて退院した後なんかは病み上がりで体力を奪われちゃうから、無理な食事制限は現実的ではないという方もいらっしゃると思います。さらにダイエットをしても、食事制限をするとどうしてもリバウンドして食べ過ぎちゃうという方、体型をキープするために食事制限って本当に辛いしストレスですよね。そういう方、ダイエットが続かないという方にもとてもおすすめ。ちなみに私のおばは、体を壊して入院してしまって、そして退院した病み上がりから、この呼吸法だけで30年以上体型が変わっていないらしい。確かに細いんですよね。さらにこの呼吸法はね、特にぽっこりお腹や腰肉解消に効果はあるんですが、それだけではなくって、3種類の呼吸法をその時々で使い分けることによって、ストレス解消や質の良い睡眠、お肌がうる肌になったり、首肩こりも解消したり、なんと姿勢改善、集中力のアップにまで効果があるんです。やらない手はないよね。だって息するだけ3分だよ。しかも反対に、呼吸がとっても浅い方っていうのはね、ホルモンのバランスや自律神経のバランスが乱れやすくって、酸素が意外と行き届いていない方が多いので、白髪や抜け毛の原因になったり、便秘や冷え症なんかにもなりやすくなるんです。呼吸が浅いというだけで健康寿命までも縮めてしまうので、呼吸ってものすごく大切なんですよ。こんなに大切な呼吸法を、あなたは無意識のうちに2万回も行っていて、1日の2万回の呼吸を良いものにするのか悪いものにするのかはあなた次第。ぜひぜひともやっていただきたいです。もちろん私も毎日実践中です。そこで今日は3つの呼吸法をお伝えしていきます。一つ一つの呼吸法を1日の中に1分ずつ、合計たった3分で、あなたの体はとてもとても痩せやすく、お肌はプルプルに潤って、白髪や抜け毛も改善するので、ぜひやってみよう。では胸式呼吸、朝うーんと目覚めた時にやってください。交感神経が優位になっていきます。この肋骨というあたり、骨をちょっと触ってみてね。
自分で触って、口から息を吸って肋骨がこうやって開いて膨らんでいって、吐く息で小さくなっていくのを感じてください。分かりにくい方はこうやってタオルとかベルトとか巻くもの何でもいいので、この小さくなって息を吐いた肋骨の状態をギュッと絞って、そうアンダーバストが小さいような感覚、このまま呼吸をする。少しね、息を吐いて小さくなった状態で呼吸をすると息が吸いにくいので、少しずつ途切れながらの呼吸でもいいです。胸のあたりの大胸筋の前側、肋間の上側が膨らんでいく、鎖骨に近い部分ね。さあ、小さなアンダーバストのまま1分開始、何回かに分けてもいいので、ゆっくり吸っていって、ちゃんと肋骨を絞っといて、タオルとか何でもいいよ、手で持っててもいいです。はい、ゆっくり吐いて、できたら口から吸って吸って吸って、頑張ってこのあたりが膨らむ感覚ね。骨盤も立てた状態で交感神経が優位になるので、すごく今日やる気が出て、吐く息でお腹のあたりをキューッと締めると、そうウエストがしっかりと絞られた状態で、肩が耳に近寄らないようにして、アンダーバストは小さくなるし、そしてお腹はへっこむし、スタイルを保つ、そして奥の方の筋肉、呼吸筋がしっかりと働くから、今使えていない部分までしっかり使えてきます。あと少し、お腹も締まるし、肋間も締まるし、使えていない筋肉もしっかりと使えるようになるし、目覚めも良くなるよ。 OK です。これは交感神経が優位になるので、必ず朝行ってください。では次、カパラバティ丹田呼吸、火の呼吸とも呼ばれます。しっかりと両足で立ってね、お腹、そう骨盤のすぐ横のあたりの腹筋を吐く息でキュッとへこます。このあたりキュッとへこます、キュッとへこます。これよく貼り付けて筋肉運動する機器とか売ってるけれども、私はこうやって機器に頼らず吐く息で行ってます。鼻から吐く息で1メートルくらい先にろうそくがあると思って、ろうそくをピュッと1回で消すような感覚。鼻も口も最初は両方使ってもいいです。へっこんでほしい下っ腹のあたりをキュッキュッと吐く息で動かしていく。吸う息は意識しないでいいよ。吐き切れば、吐き切れば1分ね、吐き切る、吐き切る、この吐き切ることによってしっかりとお腹をへこます。これだけ。吸う息は息を吐き切れば勝手に入ってくるんです。結構辛いよねこれね。腹筋してるのと一緒なの。私はこうやってね、早く呼吸しながら台所で何か切りながら、危ないんだけどちょっと行ったりしています。これでうちの産後のお客さんはお腹はへっこんだ。時間がない方はこうやって座って行ってもいいです。意識する箇所は一緒ね。このあたり、下腹のあたり、ここ、へこめへこめ、下腹、吐く息で、そう鼻息は前の人にちょっと飛んじゃうんじゃないかっていうぐらい、しっかり息を吐き出して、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 あと少し、吐き出して、吐き出して、辛いね、頑張って頑張って。 OK、 1分でもすごく辛い。最後はゆっくりと大きく息を吸って吐いておきましょう。これでお腹はへっこむよ。ではゆっくりと寝転んだ状態で行っていきます。足をブラブラ、肩ブラブラ、首もブラブラ、全身の力を抜いてね。これは腹式呼吸です。寝る前に行ってほしい。腰の下は手のひら1枚分ぐらい。今度は胸式とは正反対の呼吸法なの。お腹の上に手を置いて、できれば鼻からゆっくりと息を吸って、お腹をぷくっと膨らまして、ゆっくりと息を吐いていくの。これを1分間行うよ。胸式呼吸は交感神経を優位にしますが、この腹式呼吸は副交感神経を優位にするので、夜寝る前に行ってね。ゆっくりと息を吸って、ゆっくりと吐いていきます。不安でなければ目を閉じて、吐く息とともに、今日あった辛いこと、嫌なこと、悲しかったこと、とても気になることを、頭の中に小さな箱をイメージして、その箱の中に吐く息とともに自分から追い出して、少し箱の中にしまっていくようなイメージをする。腹
副交感神経が優位になる腹式呼吸が上手に行えるようになると不眠症の改善、そして深い眠りにつけるので美肌効果、そしてストレス解消。そう、イライラしたりストレスが溜まった時はこの呼吸法を行ってね。そう、ゆっくりと吸う、あと少し吐き切ってリラックスです。最後はね、こうやって少し手足をブラブラーと揺すったりして、うーんと伸びたら、この呼吸のままで深い眠りについてね。今日もお疲れ様。はい、皆さんお疲れ様でした。少し難しかったですね。最初は無意識レベルではなかなか難しいと思います。でも毎日続けていると必ずこの呼吸が無意識でできるようになってきます。そうすることによってあなたの様々な不調が改善されて、とっても健康的に若々しくアンチエイジングにもつながります。なのでぜひ続けてみてください。ではこの動画を最後までご視聴くださいまして本当にありがとうございました。この動画のご感想はコメント欄にお待ちしてます。チャンネル登録や高評価ボタンもものすごく励みになるのでお待ちしてます。あなたの気になる部位別に動画が自動で届く公式 LINE 作りました。こちらも概要欄からお友達登録お待ちしてます。ではまた次の動画でお会いしましょう。寝る前はゆっくり腹式呼吸で深い眠りについてください。ではまた次の動画で、さようなら。最後までありがとう。